昨日発表されたばかりの最新のスペイン代表がこちらです。GK、ラヤ、デミロ、ロベルト・サンチェス、DF、ククレジェ、グリマルド、ラポルテ、パウ・トーレス、クバルシ、ビビアン、ミンゲサ、ペドロポロ、カルバハル、MF、スギメンディ、アレイクス・ガルシア、ファビアン・ルイス、メリーノ、ペドリ、アレックス・バエナ、FW、ピノ、ニコ・ウィリアムズ、ヤマル、フェラントーレス、モラタ、ホセル、オヤルサバル。ロドリ、オルモ、ルノルマン、ウナイ・シモンらは負傷により招集外となっている。特に9月と比べてサプライズはない10月のラロハ。ミンゲサ入ってるやんけ。グリマルドとポロの両翼とかめっちゃ楽しいだろうな。さすがにペドロポロ招集ね。ただバルサ組と同じでプレイ時間は長いから怪我だけしないで。ロドリが怪我でいないからな。スギメンディ頼むぞ。今の時期にオモロビオンよりホセルを呼ぶのね。おいおいちょ待て、メリーノ呼ぶなや。ラヤこのシモン不在の間に守護神の座を我が物にしてほしい。どれだけ結果出そうがスポネみたいなことしてくるからこの監督苦手。実戦復帰したばっかだってのに。頼むから一人も怪我せず帰ってきてくれ。17歳コンビが選ばれるのは嬉しいことだけど、代表監督はしっかり管理してくれないからとても心配。フェラン呼ぶくらいならサラゴサ呼んだ方がいいっすよ。フェラン、オヤルサバル、ホセル、ピノー呼んでオモロビオンを呼ばない。オモロビオン見たかったなぁ、フェランはもういいだろ。フェラン呼ばれてイニゴとアジョセ呼ばれないのは謎。ガビの怪我は 100% お前のせいだからな。